定規塚3年浅野智則です。よろしくお願いします。では NXT の説明に入ります。 NXT は RCX の次に発売されたもので、8歳以上の子どもたちでも簡単にロボットの組み立てやプログラミングを学習できるように作られました。 RCX よりも操作性が良く、本体だけでも簡単なプログラムを作ることができるようになっています。 NXT に使うことができるセンサーは RCX にもあった光センサー、音センサー、タッチセンサー等の他に新しく超音波センサーを使ってセンサーからの距離を測ることができます。さらに RCX と比べてとても正確になっていて RCX より多くのセンサーをつけることができます。また NXT はモーターが大幅に強化されており、今まで以上に力強い動きをすることができます。 NXT は RCX と同じプログラミングソフトロボラボを使用することができるので RCX と同じ考え方でプログラムを作成することができます。また NXT 用に追加されたプログラムを使ってさらには幅広いプログラミングをすることができます。以上で NXT の説明を終わります。